秋田間の東京行きです。次は黒部宇奈月温泉を参ります。車内はデッキ、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんようデッキをご利用ください。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されます。スマホや行為にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また客室の自動ドア付近に
The advanced ticket counter to receive your tickets. お客様に不審物発見時の取り扱いについてお願いいたします。駅構内および車内において不審物を発見されましたら、決して触れずに。ただコロナウイルス感染予防対策のため、改札口付近での密集、密接を避けてお待ちくださいませ。黒部峡谷とその開発の歴史についてお話ししますね。大和峡谷と先人たちが作った建造物が織りなす黒部ならではのダイナミックな風景の中に入ってまいります。まもなく柳橋です。右手前方に見えてきた円筒形の建物は新柳原発電所です。宇奈月ダムを建設するときに湖に沈んだ旧柳川原発電所の代わりに平成5年に完成しました。湖上に浮かぶお城をイメージしたんですって。どうでしょう、確かにヨーロッパの城みたいに静かな威厳のある佇まいですね。柳橋通過いたします。かかると車輪とレールからキーキー音が鳴ります。峡谷が険しく急なカーブが多いためで、車輪に防音車輪を使ったり、レールに油を塗ってきしむ音を緩和させています。皆様本日はご乗車ありがとうございます。この列車は宇奈月10時3分発黒台に羽根付き方面欅平行きです。途中黒柳には10時26分到着。黒柳到着。
10時26分、金釣り到着11時0分、金釣り到着12時ちょうど、終点の欅台橋は11時22分到着、終点欅台橋は11時22分到着でございます。なおこの列車運転士検査車掌の次は終点の欅台側でお伝えいたします。次の停車駅は黒崎、次は黒崎です。この列車柳橋と森市は通過いたします。それからのお願いでございました。次は笹平、笹平です。列車は出し台屋ダムの近くへ接着しています。
次の停車駅は終点欅平。次は終点欅平です。この列車あと20分ほどのご乗車で終点の欅平に到着いたします。この列車欅平には11時20分到着。この列車欅平には12時20分到着です。またこの列車次の小柳が停車いたしません。この列車次の小柳は通過いたします。
all of your belongings with you. Bound for Unazuki will be arriving shortly. For your safety, please stay within the white line. <笑>本日は黒部峡谷鉄道をご利用いただき誠にありがとうございました。 Thank you.
注目お願いいたします。次は笹平、笹平です。次はね、小股です。次の停車駅は黒薙です。笹平を出発の列車はトンネルに入ります。そのトンネルを出たらすぐ右手をご覧ください。ここに見えるコンクリートの橋は昭和2年に作られた水路橋で、クラシカルなデザインが素敵ですよ。Thank you.
ございます。この電車は日光方面南富山駅前行きです。次は連接富山駅列車前でございます。列バスご利用のお客様はお乗り換えです。天下目ゆすり松井龍神山でおなじみの三花堂富山駅前店は駅南へ徒歩8分。カフェとランチもあり心と体を癒します。次は連接富山駅列車前でございます。お願いします。